3月30日、合同会社愛媛森林発電による木質バイオマス発電施設の新設に関する共同記者発表が県庁で行われました。中村知事は、今回の取り組みは木材の利活用に大変有効なものであると確信している。今後も林業の成長産業化に向けた取り組みを進めていきたいと述べました。